こんにちは。皆さん、AI との付き合い方って最近どうですか？この解説では、多くの人が AI に対して感じているかもしれない、ちょっとした誤解を解き明かして、AI のポテンシャルを最大限に引き出すための全く新しい考え方を紹介していきますね。AI に何かを頼んでみたはいいけど、どうもうまくいかないなーって、行き詰まっちゃったり、期待外れの結果にがっかりしたり、このスライドの女性みたいに思わず頭を抱えちゃった経験、あなたにもありませんか？私のプロンプトが良くないんだとか、欲しいものと全然違うのが出てくるとか、なんだか難しすぎるよなんて思ったり。で、しまいには、もしかしてこれについていけてないのって私だけなんて不安になったり。でも大丈夫。安心してください。実はこのフラストレーションってあなただけじゃないんです。その原因はある根本的な誤解にあるって言われてるんですよ。では、その問題の根っこって一体何なんでしょうか？ AI の性能が悪いとかそういう話じゃないんです。実は私たちが AI とどう向き合うか、そのアプローチの仕方そのものに原因があったんですね。これがまさにその中心にある誤解なんです。私たちは知らず知らずのうちに AI を何でも完璧な答えを知ってる魔法の信託みたいに扱っちゃってるんですよ。ポンと質問を投げれば最高の答えが返ってくるはずだって。私たちの AI との話し方って実はその歴史にちょっと縛られちゃってるところがあるんです。昔の AI はプログラマーがすごく精密なコードで使うものでした。そこからプロンプトエンジニアリングっていう考え方が生まれて、完璧な命令文じゃないと良い結果は出ないって信じられてきたんですよね。でも今の AI ってもっと自然で人間らしい、ちょっとまとまりのない会話からでも私たちの言いたいことを汲み取れるようにものすごく進化してるんです。ここで生成 AI が実際に何をしてるのかはっきりさせておきましょうか。 AI は魔法みたいに答えを生み出す独立した知性じゃないんです。あなたの入力を巨大なデータの鏡に映して、一番それっぽい形で整理して返してくれるものすごくパワフルなツール、そう考えた方が分かりやすいかもしれません。 AI 自身が何かを考えたり想像したりしてるわけじゃないんですね。完璧なコマンドが答えじゃないとしたら、じゃあ一体どうすればいいのって思いますよね。ここからが今回の話の核心、大きなマインドセットの転換点ですよ。いよいよ物語のターニングポイント、新しい対話の形をご紹介します。これです。 AI は考えなくていい、人間が考えればいい。これこそが AI の本当の可能性を解き放つ鍵なんです。つまり AI に思考を丸投げするんじゃなくて、自分の思考を深めるためのパートナーとして使うということなんですね。このスライドがその違いをすごく分かりやすく見せてくれてますよね。左の古いやり方だと AI を召使いみたいに扱って、完璧な命令で最終回答を求めてプロンプトの出来に一喜一憂していた。でも右の新しいやり方だと AI は会話のパートナー、自分のアイディアを探求するために使って、何よりも自分の思考そのものにフォーカスするんです。じゃあこの新しい協力関係が私たちのクリエイティビティとか日々の計画、そして生活全体にどう活かせるのか、具体的な例をちょっと見ていきましょう。例えばクリエイティブなプロジェクト、 AI は最高のミューズというかアシスタントになります。アイデアが煮詰まった時に壁打ち相手になってもらったり、自分じゃ思いつかないような新しい視点をくれたりするんですよ。もっと実用的な場面でもめちゃくちゃ役立ちます。このスライドみたいに旅行の計画を立てたり、仕事のプロジェクトを整理したり、情報をきれいに構造化するのが得意な AI は、私たちの面倒な計画作業をびっくりするくらい楽にしてくれます。そして仕事とか特別なプロジェクトだけじゃなくて、もっと日常的な家族との時間とか個人の生活の中にこんな風に自然に溶け込む存在になっていく。これって AI との未来のすごくポジティブな姿だと思いませんか？さて、ここからは総仕上げです。この新しいアプローチを皆さんが今日からすぐに試せるように、具体的なステップを見ていきましょう。さあ、最初の会話を始めてみましょう。まずステップ1、ごちゃごちゃのままでいいからとにかく始めること。完璧なアイデアなんて待つ必要ありません。頭の中が整理されてない、そこがスタート地点です。ステップ2はただ話しかける。友達に相談するみたいに自然な言葉で大丈夫。何について考えてるんだけどどう思うみたいに。そしてステップ3、これが一番大事かもしれません。答えを求めるんじゃなくて探求する。
答えを教えてじゃなくて、このアイデアについて何か別の見方ってないかなっていうふうに自分の考えを深めるために質問するんです。最後のステップ4は AI と一緒に洗練させていくこと。AI の返事を自分の考えを映す鏡として使うんです。その出力をヒントに、ああそうか、自分が言いたかったのはこういうことかって自分の考えをどんどんクリアにしていく。この繰り返しこそが思考を深めるプロセスそのものなんですよ。この2つのイメージが今回の話の全てを物語っていますよね。左側の行き詰まって途方に暮れていた状態から、右側の AI と協力して情報やアイデアを自在に操っている自信に満ちた状態へ。この変化こそが新しい考え方がもたらしてくれるものなんです。結局のところ、一番大事なポイントはこれです。私たちのゴールは AI をうまく操るためのより良いプロンプトを書くことじゃない。そうじゃなくて AI というパートナーを得てより良い思考をすることなんです。AI の本当の価値っていうのは、私たち人間自身の知性を高めてサポートしてくれる、そこにあるんですね。最後にこの問いを皆さんに投げかけたいと思います。もし AI が答えを出す思考機械ではなくて、あなたの思考のためのパートナーだとしたら、あなたと AI はこれから何を一緒に作り出していけるでしょうか。その可能性についてぜひ考えてみてください。